東宝グッズ巡り散歩、in 秋葉原。イエーイ。さあ、ついに始まりました新企画、東宝巡り散歩。こちらでは一体どんなことをするのですか？非常にシンプルに東宝関連の場所をぶらりと巡るという企画だぜ。まあラジオ感覚で楽しんでもらえたらと思うよ。おお、東宝関連を回るといえばやはり、幻想郷と並ぶ、聖地秋葉原ですしね。ああ、前回紹介した読売ランド東宝コラボが延期されたので読売ランドを寄るついでに、やはり我らが聖地秋葉原に来る人もいると思って、今回秋葉原にある東宝グッズがあるお店をご紹介していくぜ。ぶっちゃけ第1回と言いつつ、ラストの可能性も結構高い。これは視聴者の皆様にかかっていますぞ。それでは早速歩いていきますか。早速なんだけど電気街口を降りてすぐにある秋葉原アトレでは東宝コラボを決行してくれることがあるんだ。東宝グッズの販売はもちろん、壁紙も東宝キャラたちになることもあるんだぜ。すっげー、降りた瞬間東宝キャラが出迎えてくれるとか夢のようですよ。これは当時本当に泣きそうになったからね。さてまず秋葉原駅の電気街口から降りて向かうのは、秋葉原駅前店の駿河屋だぜ。貴重な中古の東宝グッズも扱ってくれているホビー企業ですよね。そう、駿河屋はアニメホビー系商材をはじめ、書籍 CD、DVD ゲームソフト&ハードパソコンソフトトレーディングカードなどの買取販売を行っているんだ。大きな特徴は買取が行われているので古いレアなグッズも販売されている可能性が高い。歴史が長い東宝とは相性が良く、場合によっては東宝旧作も販売されていますよね。場所が路地裏でわかりにくいんだが、ここでは東宝の CD が売っているんだ。へえ、こんなところに駿河屋があったのは知らんかった。普通ならばまず降りればラジオ会館に向かうと思うけど、手前で曲がるところがあるからそこで曲がるとあるんだぜ。さて、中は写真での撮影なら OK ということで、こんな感じ。1階はフィギュアホビー商品で、2階は同人誌が売られているんだ。早速2階に行くと東宝プロジェクトの雑誌が売られているぜ。すご、東宝外来異変実際に売ってるの初めて見た。そうなんだよ。ただちょっとお高めになってるけどね。これならネットで買った方がいいね。奥の方に進むと東宝関連の CD ソフトが売られているよ。原作も扱っているのはめちゃくちゃ貴重だ。嬉しいことに私たちの推しキャラかなこ様のアレンジ各曲がピックアップされていたぜ。美しい、駿河屋さんわかってるな。螺旋と一種はまさに神曲だからな。ダンカブとかにも収録されているので知っている人は結構いるでしょう。お値段も600円とかなり安いしこれは買いだわ。しかももっと珍しい東宝の二次創作ゲームも扱っているぜ。東宝二次創作ゲーム大手の地誘導さんの夜の望遠鏡も売られているんだ。シミュレーションゲームで全年齢だけど、ゲーみたいに結構際どい映像があって人気を博しているゲームシリーズですね。普通で買うと結構いい値段するけど、なんと1100円で売られているので、気になる方は行ってみるといいぜ。またこちらでは同人本もあるんだ。結構いろんな種類の本があるから探しているだけでかなり楽しめると思うぜ。さらに3階ではエツナ東宝の本もあるんだぜ。ほう、詳しく話を聞こうじゃないか。ああ、3階ではいろんなジャンルのエツナ同人誌が揃っているんだ。コンパクトにまとまっているのでかなり見やすくなっているぜ。お値段も比較的安かったので寄ってみるといいよ。なるほど、駅を降りたらとりあえずここに寄ると良さそうですな。さて秋葉原といえばここ、ラジオ会館。おお、ここがかの有名なラジオ会館か。JR 秋葉原駅の電気街口南側に建てられた10階建てのビル。もともとは1950年に家電製品や部品などを扱っていた露店やバラックなどが GHQ の製作で建物で営業するようになったことで生まれたもので、当初は木造2階建てだった場所だぜ。もともと木造建築だったんだ。それでは東宝グッズを探しに3階の網網へ行こう。確か1999年に立ち上げたホビー系通販サイトですよね。撮影許可は下りたんだが、こちらも写真での撮影に限られるということで写真での紹介になるよ。中にはないものがないと言えるほどのホビーアニメグッズがたくさん。こんなにもあるとレアなグッズもたくさん売ってそうだ。そしてこちらが東宝グッズコーナーだ。手芸、というかなかなか買えることができないふもふも人形があるじゃん。ただお値段はなかなかお高めに設定されているよ。でも買えなかったあのキャラを買えるチャンスでもあるので、見つけたら買いですね。その他グッズはポスター、ビッグアクリルスタンド、キーホルダーなんでもあるぜ。で、ここで非常に面白いものを見つけたんだ。なんと東宝三妖精で登場した三大妖精のキーホルダーがあったんだ。それはマニアックすぎでしょ。言っちゃえばモブカッパをキーホルダーにしたようなものだからね。こんなマニアックなキーホルダーもあったりするぜ。またちゃんと値段も高く設定されていた。このレア度の価値を分かっている人がラジオ会館にいるってことか。その他かなこ様も売られていたので、やはりマニアックなキャラもよく売られている模様。いや東宝風神66面ボスがマニアックってどうなってんの？抑えて。CD 関連もあり、東宝原作も売られているぜ。でも10億円じゃなくて前作のバレットフィギュアが売られてるじゃん。10億円人気だから在庫がないんでしょうね。そして4階のホビーフィギュアを中心に売られている網網でも東宝グッズが置いてあるぜ。レイムとマリサの可愛いぬいぐるみだ。私とマリサ部長のようですね。
あ、ごめん聞いてなかったわ。いや嘘つけよ。でもこれは確かに揃えておきたくなる。値段も3300円とこの手にしてはかなりお安くなっているぞ。で、その隣にはナースコスプレのセクシーな優香がいたぜ。いやこの方忍びマスター戦乱神楽日影さんです。その隣にはまさに完璧な仕上がりのいざよい昨夜のフィギュアが売られていたぞ。なんだこの完成度。半端じゃないですね。昨夜らしいナイフの弾幕をうまく表現できていて素晴らしいよな。こういうの眺めているだけでも楽しめますよ。ちなみにお値段は3万円台。この完成度で3万円なら結構ありなレベルよ。レイムさんボンボンだもんね。それ誰情報だよ。あ、ごめんお腹ポンポンだったわ。こんなにも月が赤いから本気で殺すわよ。さあ信号を抜けて、次に向かう場所はこちら、メロンブックス秋葉原店だぜ。メロンブックスは同人グッズを取り扱う店舗ですよね。政令指定都市を中心に全国展開する同人ショップで直営店舗数は同人ショップ最大。そのため取り扱う同人グッズは非常に多いぜ。スズナーンよりも多いの？スズナーンよりも多いが、成人向けはスズナーンの方が多いらしい。いやこすずちゃんなんしてんねん。という冗談はさておき、場所は大通りが入り口で地下にメロンブックスがあるから注意してくれ。さあ下に行くと早速エッナ本がずらりと並んであるんだが、左側には東宝の音楽 CD があるぜ。しかもさすがはメロンブックスだけあり、新作のプロセカコラボで作られたクール&クリエイトの CD が売られているよ。めちゃくちゃレアものじゃん。また原作最新作の10億円の CD なんかもあったぜ。もちろん原作も取り扱っているので、原作と二次創作どちらも楽しめることができるぜ。ほう。二刀流か。いやそれジューダの CM のセリフ。そして皆さん、メロンブックスといえばエッナ本も有名。はい、右側には東宝の闇市場になっています。なんと素敵な闇市場なんだ。新作も取り扱っているので、買ったことがないという方は早速買いに行こうぜ。サナエさんめちゃくちゃ前に出されてるじゃん。あと東宝屈指のエッキャラ河川も前に出されていたよ。さすがはインランピンクと呼ばれし者。それにしてもよくエッナところの撮影許可もらいに行ったね。マリちゃん部長鋼のメンタルやな。それに関してはさすがに恥ずかしかったけど、手に散るのって書いて飲み込んだらいけた。いや迷信にも程があるでしょ。続いて紹介するのはアニメイトだな。実家のような安心感。アニメイトの5階では東宝二次創作グッズを販売されているよ。めちゃくちゃ珍しいのが日焼けチルノのぬいぐるみが売られているんだ。なんとこれは珍しい。多分今は夏だから限定で売られてるんでしょうね。そういうことだな。しかもサングラス付きなんだ。めちゃくちゃハードボイルドなチルノにさせることもできるんだ。これは欲しいわ。他にも珍しいキーホルダーなどたくさんあるよ。ちょっと待って、ないじゃないか。何が？かなこ様がいません。確かに風神録の主要キャラみんないる中で、6面ボスのかなこ様は見かけませんね。私、アニメイトはもう行きません。そんな怒らないの。また東宝原作の書籍も売られているぜ。なぜかスズナーンの2巻だけが売られていたぜ。スズナーン2巻はレミリアが登場するからでしょうね。なるほど、そういうことね。また我らが東宝ロストワードのグッズも販売していたよ。さすがはホビー系を扱うグッドスマイルカンパニーだけあり、クオリティが高いね。ロスはグッズも欲しいという方はぜひこのアニメイト秋葉原店も寄ってみようぜ。さて、続いて紹介するのはこちら、ボークスだぜ。ボークスは模型ホビー小売業及び模型商品製造業を行う、日本のホビーメーカー兼小売を行う総合企業ですよ。ウィキペディアで書いていました。それ別に報告しなくていいから、なんとボークス秋葉原店では現在東宝プロジェクトをガンガンに押してくれているんだ。ミコパネル最高じゃん。どうやら東宝プロジェクトのポップアップショップ開催決定したらしく、そのためピックアップしているようだな。ボークスの中に入るとすぐに霊夢たちが出迎えてくれているぜ。が、残念ながら店内の撮影は NG でした。それは仕方がない。中には珍しい巫女衣装の悟りやヨウムのグッズがありましたね。霊夢も白の巫女衣装で、お払い棒ではなく鈴を持っていて、いつもと違う雰囲気がいいよな。で、なぜかサナエさんは特にアレンジがない。謎の不遇を受けるサナエさん。いや元が素敵すぎるのでアレンジ不要となったのでしょう。なるほどですね。グッズはキーホルダーとアクリルスタンドがメイン。東宝グッズあるあるパターン。せめてラバータイプとかで少し変化欲しいところだよな。とはいえこちらはデザインが非常に良く、背景なんかもちゃんとしているのでかなり魅力的だぜ。でもあれでしょう？人気投票ランキング20位以内のメンバーだけなんじゃないの？いや76位のあのマイナーキャラクターもちゃんといるぜ。待って、人気投票ランキング76位ということは、やさかかなこ様。いやかなこ様マイナーではないけどね。なんとかなこ様のグッズもあるんだ。キャナコボークスさん最高ですよね。アニメイトよりもご機嫌なレイムさん。ボークスさんでは実物が展示されているので、どんな感じのグッズなのかわかりやすくなっているよ。買わなくても見応えバッチリなので、この夏はボークスに足を運びましょう。それにしても秋葉原はどこもかしこもオタク心くすぐるものがたくさんですよね。ほんとだよな。ないものがないってぐらいだしね。そんなこと言っていたら次の場所がつきました。羅針盤秋葉原店。羅針盤は、東京都豊島区に本社を置く、同人誌アニメグッズなどの販売買取を行っている古書店チェーンですよ。
でもここって東宝プロジェクトのグッズもあったの？ああ、実は奥の方へ行けばちゃんと東宝プロジェクトのグッズも置いてあるんだぜ。なぜかドラクエのグッズもありますが、品揃えはそこそこなんだけど、値段は比較的安くてしかもかなりマニアックなキャラクターが置いてある印象だ。ということは、ということは、そう、かなこ様もちゃんとあるんだ。かなこ様も販売してくれてありがとうな。いやそれ東宝強欲異文で東鉄が意外と紳士だとわかる初めのセリフ。霊夢さんのご機嫌も戻ってよかった。他にもなんと東宝奇形獣の牛崎うるみなんかもいたぜ。おお、それは激レアだ。そして、こちらの羅針盤の2階では東宝のエッナ同人本を取り扱っているんだ。撮影許可は？写真だけだがおりました。いやよく聞いたな。それにしても格安でエッナ東宝の同人本を買えるのはかなりレアなので本当にありがたい。しかもピックアップの同人も置いてくれていたり、キャラクター別に配置されていて、非常に見やすい。さすがは羅針盤というだけあり、導くのがうまい。しかも見てわかるが非常に種類も豊富。中を覗いてみるともう10応援キャラのあんな本がもう出ているぜ。はっや。ということで購入してきました。マリちゃんさんの趣味気になるわ。別に慰めるためとかじゃなくて、東宝耳かき屋のネタ探しのためなんだからね。なんでツンデレっぽくなってんのよ。さて、次に向かうのはこちら。ホビー、レアゲーム、同人なんでも揃ってるマンだらけ秋葉原店だぜ。4階の男性向け同人誌に東宝プロジェクトのグッズがあるんだ。それで撮影の許可の方は？写真限定ではあるものの売りました。ナイスです。中は男性向けだけあり、非常にセクシーなフィギュアや同人誌がたくさんあるな。しかし東宝プロジェクトは全年齢向けの作品となっているよ。原作の最新作も置いていたりと、流行りにしっかりと載っている感じがあるね。アレンジ曲 CD もそれなりにあるので楽しめると思うぜ。東宝以外にも他のジャンルの同人ものが非常に多くあるので楽しめると思うよ。それじゃあ魔法少女が触手モンスターに負けるという本なんかもありますか？いやガチ勢すぎやろ。さあ次に向かうのは秋葉王国だぜ。怪しい雰囲気プンプンするけど本当にあるの？ああ、看板をよく見てみると同人グッズって書いてあるだろう？本当だ。ということは東宝も扱ってるんだ。残念ながら店内は撮影禁止なので中は見せることはできないが、中に入ると東宝のポスターがずらりと貼られていて、めちゃくちゃ東宝を押してくれているぜ。店内はなぜかモデルガンと一緒に売られているよ。本当それは謎だな。ただ中は東宝音楽 CD がかなり売られていて、好きなアーティストの曲が見つかると思うぜ。しかも原作も売られているんだ。ちゃんと新発売の悲風クラブの作品もあったよ。そこまで充実しているの？そう。なのでぜひこの秋葉王国に行ってみてくれ。ここはだいぶ隠れ家的な場所だから知らない人多そうですよ。続いて紹介するのはレトロゲームを扱う BEP だぜ。レトロゲームの品揃えは非常に良く、お値段もかなり安く売られているぜ。気になる撮影許可の方は？残念ながらおりませんでした。そう、私たち同士じゃないか。まあこればっかりは仕方がない。ここでは最近あんまり見かけないんだけど、東宝原作がジャンク品で売っていることがあるんだ。ジャンク品って壊れているかもしれないけど安く売ってくれているあれですな。そう。ただ私が買った経験上壊れているものがなかったよ。中身の確認をしていないのでジャンク扱いにしているだけだと思うぜ。にもかかわらず500円以内で買えることもあるんだ。ある時ない時あるけど、とりあえず寄ってみるといいぜ。他にも東宝の二次創作ゲームも売られているぜ。もう1900年代の雰囲気がそのままな感じで雰囲気がとてもいいところなので寄ってみるといいよ。私ギリギリ1900年代生まれなので嬉しいですわ。霊夢さんも昔からこんな感じの雰囲気だったの？こいつで殴るよ。いやそれそうやって使うもんじゃありません。続いて向かうのはこちら。なんもないじゃん。ここも一応東宝の聖地なんだぜ。どういうこと？ホワイトキャンバスは、有限会社セルビテックが運営していた同人ショップ。同人といえば東宝プロジェクトということで、東宝グッズを扱っていたんだが、いざこざがいつしか消えてしまったんだ。しかしながら看板だけ残ってるのよ。東宝グッズを扱ってくれていたのに残念ですね。もし友達と訪れた時は教えてあげちゃおう。そしてラストに向かうのはいかにもこの怪しい雰囲気を漂わせた雑居ビル。とんでもなくヤバい雰囲気しかないけど大丈夫なの？結論から言うとこの建物ヤバい。理性をぶっ壊すすっぽいものがたくさんあるのよ。なんと、負けちゃいそう。そんな理性ぶっ飛ぶ階段を頑張って抜けたら6階には東宝グッズを中心に売られている秋葉ホビーがあるんだ。東宝グッズ中心はすごい。もう東宝グッズで売られていないものはないんじゃないかと言える場所だな。秋葉ホビーのグッズは全年齢向けなので学生さんも入れるよ。ちなみに結構外国人の方もいることが多い。やはりアンダーテイルとのつながりがでかかったのかもね。そして撮影の方は？気になる撮影の方は、動画も OK が出ました。さすがは同志、わかってるな。はい、ということで中の雰囲気はこんな感じで、あれもこれも全て東宝グッズですよ。こんなのテンション爆上がりじゃん。見たことないグッズもかなりあるし、これは知らないと大損だわ。待って、ということは、みんな大好き76位のかなこ様もちゃんとあるぜ。しかもなぜかバリエーションもあるんだ。なぜかってどういうことだよ。かなこ様のキーホルダーもあるのは嬉しすぎる。他にもさすがは東宝関連を扱っているだけあって、ゆっくりのラバーストラップもあるぜ。私たちの師匠可愛いです。
東宝アレンジ楽曲に関しては、ダントツの品揃えで、知らなかった曲が知れると思うぜ。しかも東宝のガチャガチャも置かれているんだ。かなり珍しいので試しにやってみるのもいいと思うよ。さて、以上が秋葉原の東宝グッズ巡りだぜ。知らなかった店舗ばかりなのでめちゃくちゃ楽しかったですよ。これで少しでも東宝好きの方が増えてほしいし、東宝好きの方はさらに東宝を好きになってもらえればと思うよ。さて、今回はここまで。今回紹介したところ以外に他にも東宝グッズを売っているお店があれば教えてくださいね。また読売ランドとのコラボの詳細と回り方も紹介しているので見に行ってみてくれよな。それではここまでご視聴ありがとうございました。